23番線山彦号翼号ご利用のお客様お待たせをいたしました。乗車口までお進みください。両門棟でスタジオ3番ご開けてください。お待たせをいたしました。どうぞご利用ください。16時ちょうど発山彦145号仙台行き、千葉線145号新庄行きです。山彦号仙台行きご利用のお客様は電車に向かいまして右側1号車から10号車ご利用ください。仙台行きの自由席は1号車から5号車になります。翼号新庄行きご利用のお客様、電車に向かいまして左側11号車から17号車ご乗車ください。新庄行きの自由席は